距离东京奥运开幕只剩两天，但东京一个礼拜内有七天单日新增病例破千，21号还有1832人确诊，创下半年来新高，为冬奥蒙上一层阴影。记者实际上街采访，日本民众普遍还是反对举办冬奥。今は時期が悪いかなと思います。はい。もちろん反対です。あ、なぜですか？このコロナ禍で、はい。命の危険があるようなことはやめてください。はい。日本朝日新聞民調显示，68%受访者怀疑冬奥官方能够控制疫情，55%仍反对冬奥举行。选手村相关工作人员接连传出确诊，也不太乐观。智利奥委会证实，代表智利征战的跆拳道女子选手阿吉雷因为呈现阳性必须退赛，成为冬奥第一个因确诊退赛的选手。美国代表团中体操队替补选手厄克打了两剂疫苗还是确诊。另外还有女网新晋高夫和女子直男 WNBA 球星塞缪尔森，南非足球队则有两名选手、一名工作人员染疫。捷克沙滩排球代表队中有一名男选手、一名教练确诊。感染が今後どうなるかっていうのは我々ちょっと予断を許しません。ですから拡大したらどうなるかということでありますと、その時にまたよく相談するという現状ではそういうことだと思います。被媒体问到东京奥运是否仍可能取消，冬奥组委会秘书长武藤敏郎并没有否认，表示会密切关注确诊人数，必要时召开讨论。截至21号，冬奥相关确诊总数来到79人。新唐人亚太电视张永如日本记者站报道。